イラストレーターに新しいアップデートが来ました。ラフなイラストを清書してベクターデータに変換するような機能や、文章の誤字脱字を見つけ出して書き直す機能、英語に翻訳などもできるようになっています。でも本当に注目すべきは新しい AI 課金の流れかもしれません。こんにちは、専門学校講師のいられさんです。今回は先日アップデートされたイラストレーターの新しい機能を紹介しつつ、検証もやっていきたいというふうに思っています。注目の新しい AI 機能が追加されたことや、地味だけど操作が速くなるような嬉しいアップデートも含まれています。今回注目の機能はコンセプトからベクター生成というもので、ラフを作成するとそこからベクターデータを生成することができるというものになっています。パスを清書するのが楽になりそうですし、アイデアも形にするのが早くなりそうです。また文章を英語に翻訳してとか、誤字脱字を修正してくれるような機能も追加されています。ただ今回のアップデート、手放しで喜んでばかりもいられないようです。 AI 課金の新しい流れも感じられる内容となっています。果たしてそれは一体どういう流れなんでしょうか。ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは楽しく分かりやすくをモットーに、デザイナーやクリエイター、センスを磨きたい人のために情報を発信しています。続けて見ていくうちにスキルアップするはずです。 YouTube よりも本格的に学びたいという方は私の有料講座もおすすめです。高評価とともに概要欄をチェックしてみてください。では始めていきたいと思います。まず新しく登場したのがコンセプトからベクター生成です。ラフなイラストをイラストレーターで使えるベクターデータに変換してくれるというもののようです。せっかくなのでラフは手書きでいきます。はい、書き終わりました。名付けてボンジョルノ夫人です。次は Photoshop で明るさの調整を行っていきたいと思います。あえて結構ラフなところが残ってるというか、まだまだ線が粗いところがあるんですけれども、このぐらいで試した方が面白いのかなと思って、これ以上は書き込まないようにしてみました。はい、じゃあこれでイラストレーターの方に持ってってみたいと思います。で、出来上がった画像をイラストレーターに配置します。でかい。で、コンセプトからベクター生成試していくわけなんですが、こちらのキャラクターのイメージとしては、スパイファミリーとかレイトン教授とかクラシカルなヨーロッパに登場しそうなキャラクターというイメージで作っています。お金持ちでケチで癖が強いみたいな、そんなキャラクターをイメージしています。で、このラフをコンセプトからベクター生成でどうなるのか試していきたいと思います。で、コンセプトからベクター生成、ここにも表示されていますけれども、ウィンドウのコンセプトからベクター生成、ここからもできますね。結構いろいろあるんですね。どうしようかな。とりあえず LINE アートで清書してみてもらいましょうか。 LINE アート、あとここでパートナーのモデルとしてチャット GPT とかジェミニとか選べるようですね。じゃあ先ほどの設定を、文章にしたものをそのまま入力して生成してみたいと思います。生成40クレジットしようって書いてある。なかなか消費しますね、これ。では出来上がるまで待っていきたいと思います。出来上がりました。はい。でも言っている通りではある。確かにイメージはかなり近い。ちょっと私の画風は無視する感じにはなりますけどね。結構簡単ではありますね。確かに表情がなんかちょっと厳しい表情になっちゃったっていうのがあるのかもしれない。ちょっとどうなってんだろうこれ。線は線でパスになってるし、塗りは塗りであるみたいな、そういう状態ですかね。なんかこうパスが綺麗になってますね。昔よりパスは割と綺麗になってると思います。本当はね、もっとなんかたくさんアンカーポイントが出来上がってたりしたんですけれど、この辺とかも綺麗ですもんね。ここ丸くできちゃったりするレベルで、綺麗、素晴らしい。
素晴らしいけれども、なんかこのちょっと何とも言えない表情は失われたなっていう、そういったところですかね。なるほど、さっさとイメージを形にしてみて方向性を決めるっていうのでは良いかもしれない。もっと忠実にできないのかな。なんかこれ参照画像適用してますしね。ラインアートにしたんだけれどな。ラインアートじゃなかった今。ラインアートと言いつつラインアートではないんだな。線画を作成します。ここに入力すると解除されちゃう？ひょっとして。そういうことなんだ。クリックしただけの状態で生成したらいいのか。これでじゃあもう一回やってみます。これがじゃあできたら清書してくれるみたいな、そういう話でしょうかね。はいはいはい、清書してくれましたね。素晴らしい。割と近いかな。でその精度はどうなんだろう。アンカーポイントのはちょっと歪んではいるけれど、そのまま一発で使える品質ではないかなって気はするけれども、清書はかなり早いかなっていう気がする。指とかも一応書いてくれるんですね。でこの胸のあたりですね、一番なんか曖昧にしてある感じではあったんだけれども、清書はしてくれている。早そうではあるな。何もないところから行くよりかは全然早いかなっていう印象です。素晴らしい。ということでこんな風にできるのがコンセプトからベクター生成でした。プロンプトで編集。イラストレーターで作成した AI 画像に対してプロンプトで再編集することができるようになりました。チャット GPT とかジェミニとかでここの部分をこうしてみたいな再修正の指示を出すことってあると思うんですけれども、それができるようになったってことですね。ただしプロンプトで編集はコンセプトからベクターでは使えないようで、テキストからベクター生成したものまたはターンテーブルで生成したものが使えるようです。なんでこの辺はもう今回使えないということで、なんでそういう違いがあるんでしょうね。なんでちょっと一回ベクター生成から機能を試していきたいと思います。じゃあ先ほどと同じ文章を入力して、でこれでじゃあ生成していきます。生成。こんな感じですね。なるほど。デフォルメしたとかって書いてないですからね。そうですよね。じゃあこんな感じでいきましょうか。でご覧の通り本当はこんな感じで作りたかったので、もっとデフォルメしてほしいっていうことになるわけなんですけれども、そういった時に使うのがこのプロンプトで編集です。3頭身にデフォルメして紙をもっとボリュームアップして、こっちは10クレジット消費するようです。で生成。これプレミア機能扱いなんですね。ちょっとクレジット不足していて試すことができなかったんですけれども、うまくいかなかったです。ごめんなさい。こういう制限が起こるようになってきたっていうのが現在のいられってことでしょうかね。水平方向、垂直方向に整列がワンクリックになった。これは AI ですごく便利になったみたいな、そんな派手さはないんですけれども、地味に便利になったのがオブジェクトの整列です。クリックして整列を選ぶと、水平垂直方向に整列というのが追加されています。これをクリックするとど真ん中に一発で移動するんですね。今までであれば水平方向中央に整列と垂直方向中央に整列2回押して初めてど真ん中に来るみたいな動きだったのが、これが一発で動くようになりましたということですね。地味だけど便利ですね。これテキストの書き直し。バージョンアップしたイラストレーターではテキストを入力した時に書き直しという新しい機能が追加されました。これを使うとこの文章に対してどのように変更したいのかを指示することができるようになります。
例えばここにひらがなにしてと入力して生成すると、こんな感じでひらがなにしてくれます。なかなかいいですねこれ。これを書き直し、翻訳なんていうのもあるんですね。翻訳して言語を選択。すごい。なんかいろいろある。じゃあ英語にします。で生成。Climbing the Mountain Path という感じで、ここから直接翻訳してくれるようになってるみたいです。すごいですね。で完了と。すごい。でなんかフォントもなんか勝手に変わりましたね。あとは構成ですね。例えばじゃあ初心者でもわかるイラストレーター講座という文章を書き直しでもっと短く、初心者向けイラストレーター講座。なるほどね。柔らかい表現に、これから始める方向けの優しいイラストレーター講座ということで、文章自体もここで修正してくれるという機能が書き直しのようです。素晴らしいですね。すごいすごい。あと構成を試してみたいと思いますけれども、今日はスーパーで牛乳と卵を買ってきましたということで、ちっちゃい「つ」が抜けてしまっている状態。これを書き直しの構成で、今日はスーパーで牛乳と卵を買ってきました。ちっちゃい「つ」入れてくれましたね。素晴らしい。こんな風にアップデートしたいられでは誤字脱字を修正してくれるようになりました。金属処理文字組みに新しいプリセットが追加された。最後に文字回りのアップデートについてです。新しい金属処理と文字組みのプリセットが追加されました。もうそもそも金属処理って何っていう人もいそうなんですけれども、金属処理の例がこちらです。カッコとか句読点とか文の最初に来ることってあると思うんですけれど、こういうのって気になりますよね。あらかじめイラストレーターでそういった風にならないように設定するのが金属処理です。強い金属というのにすると、これを設定しただけでカッコや句読点が文章の先頭に来ないようになります。で、どこまで認めるのかっていうルールの強さで強いとか弱いとかが存在しています。この辺でしょうかね。この売り切れちゃったのあたりでしょうかね。強い金属だとちゃったのという部分が一つのまとまりとして扱われています。弱い金属だとそれは許容するっていうような設定になります。で、それの新しいバージョン V2 が登場したということなんですけれども、もともとあった弱い金属と V2 と何が違うのかは公式な情報からはちょっと調べられなかったんですけれども、従来のルールを見直して新しく登場しているということで、こちらをまずは選んでいただくといいんじゃないかなというふうに思います。で、文字組みについては、詰組、ベタ組というのが登場しました。詰組というのがこのカッコのあたりですね。カッコのあたりをこう隙間を詰めてくれるプリセットというふうになっています。で、普通に入力したのがベタ組というものになります。長文を読ませるときは基本的にはベタ組で、見出しなどのときは詰め組というようなルールで使うとよろしいかと思います。ということでまとめです。今回紹介したアップデートは、コンセプトからベクター生成、プロンプトで編集、書き直し、整列で中央配置、金属処理、文字組み、以上の5つでした。この新しい機能を使ってみた印象としては、総じて便利だなというふうに思ったんですけれども、文章にも画像にも AI 生成が使われるようになってきて、イラストレーターの使い方もこれからどんどん変わっていくのかなというふうに感じました。ただし AI 課金の流れはかなり強くなってきた印象があります。コンセプトからベクター生成では1回40クレジットを消費しますし、なかなか消費が進みそうな設定ですよね。またプロンプトで編集はプレミア機能扱いになっていて、うまく実験できませんでした。正直撮影のために追加クレジット買おうかなとも思ったんですけれども、
今回はあえてうまくいかない部分も残してこのメッセージを伝えてみようかなというふうに思ってこのままにしてみました。この AI 課金の流れ、皆さんどう思いますか？契約プランプラスクレジット課金などが見えてくると頭の痛い話になりそうです。といってもこの流れは変わりませんから、そこは譲ったとしてクレジット課金を受け入れたとしても、課金するならそれに見合う精度と使いやすさは欲しいなというふうに思っています。例えば今回いられで翻訳した山路を登りながらという文章ですけれども、なんか少し違和感があったのでチャット GPT にこの翻訳どうですかと聞いてみたんですね。そうしたら PASS のパスよりも PATH の方のパスの方が自然に感じられるという話でした。これジェミニでも同じ回答が返ってきています。いや、クレジット使うならそこはちゃんとやってほしいじゃないですか。周りの AI の精度がどんどん上がっている中で AI に課金させるなら納得できるだけの精度を出してほしいなというのが私の率直な感想です。さて皆さんはこの流れどう感じましたか？ぜひコメントで教えてください。ということで今回の動画は以上となります。イラストレーターの基礎をしっかり学べる私の今期の有料講座も大変好評をいただいています。また私のいられの本も発売中です。どちらも YouTube では扱っていない内容も多数含んでいますので、興味のある方は概要欄のリンクからぜひチェックしてみてください。この動画が役に立った、参考になったと思う方はチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。私は YouTube の他に X、ブログ、TikTok もやっています。ぜひそちらの方もよろしくお願いいたします。ここまでご視聴いただきありがとうございました。関連動画や次の動画でお会いいたしましょう。ではまた。